小淵沢オリーブ教会の皆様、そしてこのライブ礼拝の動画をご覧の皆様、おはようございます。そしてはじめまして、トロンボーン奏者、そして音楽伝道者の亀井礼二と申します。この度はこのアーティストチャンネルに私をも加えていただき、心から感謝いたします。私はですね、今年54歳になるわけなんですけれども、クリスチャンの4代目としてこの世に生まれてまいりました。私の祖祖母が、当時有名だった、今も有名なんですけども、大衆伝道者本田浩二という先生とですね、一緒に礼拝を守っておられて、そのところから、スタートし、そして私が4代目。私に子供が3人おりますけれども、3人ともクリスチャンですので、5代目になると思うんですけれども、それにずっとクリスチャンの家系が続いております。私のですね、特徴といいますか、売りといいますか、一言で表すなら、単純っていうのがあるんですね。私はですね、クリスチャンの家系に生まれましたので、気づけば片手に聖書、片手にこのトロンボを持って、おりました。子供の時からですね、親が、神様っているんだよ。あ、そうなのかと。単純に信じました。そして、今も変わらず単純ですので、その時からですね、疑うことも、恐れることもなくですね、もう54、半世紀以上生きてきたわけなんですけども、なんで神様がいる、単純にそれを信じてここまで来たんですね。そして、このトロンボーン。私の父親がクラリネットという、黒い縦笛のような楽器を吹いておりましたもので、その影響で私はこの音楽の中に入ることができました。気づけばですね、私の家庭には子守歌とか童謡唱歌ではなくて、気づいた時にはベートーベンとかバッハとか、あと、ベニー・グッドマン、グレン・ミラー、そういったですね、クラシックやジャズの偉大なアーティストの音楽、当時レコードでしたけども、それがずっと流れている、そんな家庭環境の中で育ちました。4歳の時に初めて父親に、生のコンサートを見に、聴きに連れて行ってもらってですね、そのところでたくさん楽器が並んでいる、その中で、このトロンボーンが私のにガーンと飛び込んできたんですね。理由は簡単。単純。このトロンボーンが一番かっこよかったんですね。4歳のところに乗ってですね、かっちょいいなよし、あれで将来プロになろうと。もうそう思ってですね、そのままこの道に入りました。プロの世界に入りました。単純なんですね。本当にもうそのままここまで来ました。17歳の時から、プロ活動を始めさせていただきましたので、もう40年近くなりますけども、本当に今までここまでね、頑張ってくることができました。私はどちらかというと、いつもニコニコというか、ニヤニヤというか、ヘラヘラというか、いつもですね、どちらかと笑ってるもので、私の友人とかはですね、あなた悩みなくていいね、と。私がクリスチャンだって知ってる友人たちは、クリスチャンになると悩みってなくなるのなんてこと言われたりとかですね、しますけども、いやいや、そんなことはないです。私も、クリスチャンといっても人間ですから、嫌なことも辛いこともいっぱいあります。もう今からですね、20年前になりますけども、私はですね、小さなオートバイに乗って細い路地をゆっくりと私気が小さいもので、もう飛ばすこともできず、プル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 っと走ってたんですね。そしたらですね、脇道から飛び出してきた車がこちらにガーッと曲がってきて、正面衝突するという、そんな大事故に遭いました。そしてそのまま、救急車に乗せられて、病院に連れて、行ってもらったわけなんですけども、そのところで、病院の先生の答え、返ってきた言葉はですね、耳を疑うようなものでした。残念です。何が残念なのかよくわからない。日本の医学って進歩してるって聞きますから、もう早くちゃちゃちゃっと治してですね、早くもうね、トロンボンの仕事に戻りたい。そういうふうに話したらですね、残念ながらあなたはもう一生、二度とトロンボーンを吹くことはできない。このこめかみのところの微妙な骨が折れてて、もう口が開かないんですね。そしてこの骨のすぐ横に顔面の神経がザーッと通ってて、
事故でその神経を傷つけなかったこと自体が奇跡なんですけども、手術することによって、その神経をその時点で傷つけることが可能性が非常に高いので、今の日本ではそこを治療できる医者はいません。残念ながら一生トロンボを吹けません。私の頭の中真っ白になりました。目の前真っ暗になりました。もう何もわからない。どうしてこれからの長い人生生きていけばいいのか。わからない。もうどうせもう涙しか出てこない。でもですね、本当に私は幼い頃から聖書を読んでまいりました。聖書言葉がたくさん頭の中にありました。そうだ、医者はもう見放してしまった。誰も何にもしてくれない。私自身もどうすることもできない。もう全く見捨てられた。でも、祈ることができると思ったんですね。私は単純な頭がピッと切り替わって、祈ることができる。私は本当に涙を流して深く深く深く祈りました。そしたらこんな言葉、これは聖書の言葉なんですけれども、こんな言葉が与えられました。エレミヤ書っていう旧約聖書の中の言葉です。31章の4節。乙女イスラエルよ、私は再びあなたを立て直し、あなたは立て直される。あなたは再びタンバリンで身を飾り、喜ぶ人々の踊りの中に入っていく。私、神様はですね、再びあなた、カメレイジを立て直してくださる。神様、再びカメレイジを立て直してくださる。そして、カメレイジは再び喜ぶ人々の踊りの中に入っていく。本当にもうね、この言葉をただ信じるしかできない。そうして祈って祈って祈ってしたらですね、1ヶ月後の聖地に立つことができました。お医者さんも不思議がっていうというか、そんなバカな話はない。そんなことありえない。私の前の人たちも奇跡が起こった。そう、奇跡が起こったんですね。神様が私に奇跡を起こしてくださった。聖書の中に、あなたがあるのは、ただ神の恵みによるのです。そんな言葉もね、ありますけども、その言葉を信じですね、これから私、頑張っていきたいなと思っております。私の音楽伝道のテーマ曲、アダムスという人を作りました。ザ・ホーリシティ、聖なる都エルサレム。どうぞお聴きください。
ありがとうございました。皆さんまたお会いいたしましょう。ありがとうございました。